先来看看对比图，姐妹们冲呀！病気ねバイバイバイ権力大祭地面で何にもないけど騒ぎたいでしょ大統領になったらねまずは君を捕まえるね濡れたタオルで洗いざらい吐かせるね誰ですかあの女ダメですかそうですかロマンスな不祥事逃がさない消してあげるシルブプレプレプレジデンス先生私が大統領になったらただの仕事の付き合いだよっていうやつは二度と働けなくしてやります先生イグレクいや向こうが強引でさっていう男の口にはレジを流し込んで固めてやりますまるでトーファンキーボードスキャンダラスまた価格解消なしのスクープね愛はない理由じゃない悪くないの